ていくぞ。
どうした？全部俺のせいだ。助けに来てくれたジタンを俺が罠に。今これが必要なのはお前の方だな。これ俺と危険を乗り越えてきた相棒、幸運のお守りだ。ジタンは消えたお前を必死に探していた。お前は何をするんだ？どこへ行こうと無意味よ。ここは俺がやる。バッツ、蹴りは自分でつける。俺の力で乗り切ってみせる。終わったら二人でジタンを迎えるぞ。ああ、とびっきりの笑顔でな。もう逃げ場はない。逃げるのも飽きてたとこさ。遊びは通用せんぞ。私を倒すことはできん。アナから俺は本気だよ。さあ見せ場だ。行くぞ。バカめ。天の狭間をさまようがいい。それも楽しそうだな。次こそはお前たちがこうなる無の世界へ。
やったな。楽勝さ。こいつのおかげだ。ありがとな、スコール。え？なんだ、こんなとこにあったのか。ずいぶん遠回りしたな。お前らしいさ。はあ、見ろよ、あれ。おーい、今度こそジタンに見せてやるんだ。俺はもう手に入れたぞってな。懲りないやつだ。さあ、突っ走るぞ。仲間と自由を愛する心が輝きにつながった。それは追い求め探し当てたものではなく、最初からそばに寄り添っていたものだった。風は世界を駆け抜け、全てを見渡そうとする探求の心のままに。